皆さんこんにちは、浜坂実さんです。今日はですね、ブリューセルビアの受援法についてですね、進めていこうと思います。ここにですね、先日ホームセンターに行った時に、あ、綺麗だなと思ってね、買ってきたブルーサルビアがあります。まあ、こんな感じですね。見えますですかね、ブルーサルビア。これをね、今日は植えていきたいと思います。これブルーサルビアっていうのはですね、北アメリカ原産の一年草なんですね。アメリカのテキサス州とメキシコに生しています。特徴はですね、私と一緒です。寒さに弱く、日本の多湿に弱いです。まあ、正式な名称ですね、サルビア、ファリナセア、化粧サルビアと言われてますね。まあ、早速ね、もう一回ちょっと見てもらいましょうかね。その前にもこんな感じですね。はい。じゃあね、とりあえずここにですね、先ほどですね、ちょっと土を耕してきました。もう、始まってから耕すとね、時間も食いますので、とりあえずね、こう耕してます。で、さっき肥料もね、ちょっと中に入れましたので、元肥をね、入れました。ですからこれ大体こんな感じで、まあ穴っていうかね、植える穴をね、ちょっと掘って、ちょっとこっちしましょうかね。若干左加減で、はい。まあ3株ありますのでね、植えていきたいと思います。その前に、植え付けのポイントが実は3つあるんですね。何かと言いますと、水はけの良い、肥えた土を好んでですね、好みますが、酸性の土をですね、嫌うんですね。本当はですね、庭植えの場合は植え付けをする2週間前にですね、駆動石灰を混ぜ込んで、堆肥を入れて、植え込むというのがね、まあ、正式な植え方だと思うんですけど、今日はね、もうとりあえず耕して、元肥は入れましたので、まあこれにね、植えていきたいと思います。株の間隔はですね、大体30センチですね、が目安ですね。それから、まあ、各穴を掘ってね、今は3つ掘りましたけど、3つ掘ってね、それに軽く根をね、崩して、植え付けると、また水はけが良くなるようですね、ウォータースペースを、まあ、確保するということですね。じゃあとりあえずね、植え付けていきたいと思います。まずポットからね、出して、ちょっとね、ここら辺にあるものはですね、ちょっときれいにして、まあ、茶色い葉っぱは取ってですね、こんな感じで茶色い葉っぱは取って、ね、できるだけ取って、後からでもね、できますけど、とりあえず取って、ほぐして植えるということですね。ただこれだけですよ、皆さん。はい。簡単です。とりあえず植えますね。まあ、約30センチぐらいなんで、まあ一緒ですね。まず取ります。茶色い葉っぱを取ります。茶色い葉っぱを取ります。そしてちょっとね、崩します。ほぐします。そして植えます。はい。あ、これも一緒ですね。まずポットから取ります。茶色い葉っぱを取ります。根元をちょっと綺麗にして、あとはね、ほぐして植えます。こんな感じですね。そしてね、周りのね、ウォータースペースっていうか、水をね、こう、
水がよく行き届くように対流するようですね。そこら辺を開けますね。こんな感じにしとけば水もちゃんとこう根の周りにね行きやすくなりますんで、はい、こんな感じでいいかと思います。あとまっすぐに植えてるかどうかですね。これでも OK です。それからお手入れのですねポイントっていうのがありまして、まず水やりのタイミングですね。これはもう土が乾いてからということですから、まあ普通の水やりと一緒ですね。必ず、表面の土が乾いてからやるということですね。まあ、極端にね、少ない場合はもう葉っぱがねしおれてきますんで、その時は大至急やるということですね。まあ、意外とですね乾燥に弱いので、まあ乾燥しすぎているようであればですね随時水をやるということですね。それから肥料のタイミングなんですけど、肥料が切れるとね、花が途切れますので、その時はまた肥料をあげるということですね。まあ、それから今生花真夏なんですけど、花が一時的に止まりますけど、まあ、液体肥料ですね、2週間に1回やるか、反光性化成肥料ですね、1ヶ月に1回やるんですけど、まあ、液肥が便利だと思います。薄めてさっとやるだけで、調整が効きますからね、液肥が一番簡単だと思います。それから、そうですね、10センチ、もうちょっとしたらですね、今度は摘心をやるということですね。10センチから20センチになったらですね、摘心をすると、この下から湧き出が出てきますよね。もっとガーッとこう、もうこんな感じで一面、ブルーサルビアということになるかと思います。皆さんもぜひね、簡単に植えて、綺麗な花が咲きますからね、本当綺麗な花がね、咲きますので、ぜひ挑戦してほしいと思います。一緒にね、素晴らしいブルーサルビアを育てたいと思います。いつもね、コメント、高評価ありがとうございます。もう本当ね、いつも励みになってます。チャンネル登録をですね、もしお済み、まだしてないよって方がいらしたらね、登録をね、ぜひしてください。メリットがあります。これはですね、私が投稿したらですね、通知が画面に出るようになりますからね、飽きたなっていうのはすぐわかります。ぜひね、投稿、登録をね、お願いしたいと思います。今、ここら辺にね、私の似顔絵が出てますから、ここですよ、皆さん。似顔絵をクリックしていただければ OK です。ここら辺に出てると思います。本当ありがとうございます。毎日投稿ですね、心がけて、これからもやっていきますので、ぜひ今日登録をして、毎日ね、見ていただければ、頑張りますので、ぜひ見てやってください。本当、最後までご視聴ありがとうございました。またお会いしましょうね、皆さん。さよなら。ありがとう。